いつか重力の鎖を断ち切り君を連れてサテライト。君を探してあの街へ、さまよい歩いた夜の道、受話器越しに聞こえた声がなぜかとても気になったの。見つけた君は赤い瞳、何事もない振り話にして、黒い沼に沈む君を放っておくわけにはいかない。いつか重力の鎖を解き放ち、空へ飛ぶサテライト。そこに行けば体の重さも6分の1、君が抱えてる悲しみが少しでも軽くなればそれでいい。いつかそこに君を連れて行くよ、重力の外へ。宇宙旅行は無理ですが、物理的に高いところへ、いろいろ考えてみた結果、目指すは港の赤い塔を。走ってきたふりして、胸の鼓動の速さを隠してみたの。今日は君の手をすくい上げる権利をもらうよ。軌道エレベーターのように、雲を抜けて登るよサテライト。300メートル登れば少しわかるくなるかもね。つまり子供だましだけれど、意味が少しでも伝わればいい。地上よりも上に連れて行きたいの、重力の外へ。隠れしてる気持ちは多分バレているんだろうけれど、今はそれ以上君を救いたい。エゴイズム、太陽の力を借りて白く輝いているお月様、同じように頼ってくれませんか。いつか重力の鎖を断ち切り、君を連れてサテライト。辛いことや悲しいことも全部6分の1。宇宙船はまだ先だけれど、そこにたどり着けるまでの間、僕の左手を握っててくれますか。いつか重力の外へ連れて行くよ。 Out of the gravity。